どうも皆さんこんにちは、着伐です。今私はダニエル K 井上空港に来ております。ハワイからですねデルタ航空に乗って日本にね帰るわけなんですけども、前回ですねゴールドメタリオンでアップグレードをいただきましてですね、メインキャビンのねレビューができなかったということで、今回はですねこちらねホノルルから羽田乗りますので、こちらのね多分今回アップグレードされないと思いますので、今回ねメインキャビンのレビューでできたらなと思います。今回ね HIS のあのクルックっていうね結構前に話したツアーの、ね、バスで来たんですけども、フライトが、ね、2時40分ということでもう、ね、チェックインできると思いますし、ちょっと、ね、あのビビっておりますのでとっとと、ね、制限エリアの方にチェックインしていきたいと思います。ということで早速行きましょう。ではこちらでチェックインしていきましょう。日本語に変えましょう。アップグレードが来ますね。デルタプレミアムセレクト。いいえ。いいですね。53メインキャビン。OK で、手荷物なしで続ける。電話番号入れましょう。OK です。パスポートを忘れずに。OK です。ということで、ボーディングパスゲットしました。ということで、行きましょう。じゃあそこは空いてそうなんでそこ行きたいと思いますと思ったらですね、今のところはね TSA プレという有料会員だけでした。ではもう一個先行きましょう。それでは制限エリアに入りました。今回ね F2 ゲート 53F というシートです。プライオリティパスで入れるね ISS のハワイラウンジがあるはずなんで、ちょっとそちらに行きたいと思います。では行きましょう。中央の手荷物検査を終えてね、このまままっすぐ行くと桜ラウンジとかねあります。でよいしょ、確か1階にあるんですよね ISS のラウンジが。あ、こっちですね、見えますかね、エアラインラウンジ、これを目指していきましょう。あの右の奥にね ANA のラウンジがあって、桜ラウンジがこの上にあって、左奥にねユナイテッド航空のラウンジとかあるんですけど、非常に分かりづらい。前に一回ちらっと見に来たことあるんですけど入ってはないんですよね。まあここね ISS のラウンジなんでお酒とかねありませんのでね、でこの先もね分かりづらいんですよね。確か反対側にあるんですよね。まあ覚えておいていただきたいのは、降りて反対側の建物の下にこのラウンジがねある感じ。直射日光なんでここめちゃくちゃ暑いっすね。まあ多分ここだった気がします。はい、到着です。はい、 ISS ハワイラウンジ、各社ねクレジットカードのあれが書いてありますね。ということで今回ねここしかラウンジ入れませんので、ここで、まあ、40分ぐらいですねゆっくりしたいと思います。それでは ISS ラウンジ出ました。非常に良かったですね。まあ、アルコール等々は、ね、ないんですけども、ソフトドリンク、 Wi-Fi、 そして、ね、何より涼しいっていうのが最高ですね。このハワイの空港は、ね、どこも、ね、オープンなんでエアコンが、ね、全然効かないんで暑いんですよね。はい、非常に快適でした。ということで搭乗ゲート向かいましょう。
ではゲート到着 F2 から今回ゲートということで近いですね、はい、ISS のラウンジからも本当に5分もかかんないんじゃないかな。これはね非常にいいですね。 ANA とかね端っこなんでねめちゃくちゃ遠いですよね。ということでこれで待ちましょう。それはねちょっと窓の方に来てみたんですけどもいいですね。ちょっと機体のね先端の方は見えないですけども綺麗にね飛行機を見ることができます。向こうにはアラスカ航空の飛行機もありますね。この前なんか非番のパイロットさんが飛行機止めようとして結構ニュースになりましたよね。ということでもうしばらくこれで待ちたいと思います。ということで今回乗る飛行機はこちら線 DL181 便2時40分発の羽田行きですね。ベトナム航空のコードシェアを組んでるみたいですね。これは行きも確かねベトナム航空とコードシェア組んでおりました。ということでもうしばらく待ちます。ドアの下に MAIN2 と記載のあるお客様ご搭乗口にお向かいくださいませ。ハロー。ありがとうございます。Thank you. では搭乗していきましょう。なんか多分ガラガラなんじゃないかな。明らかにお客さんめちゃくちゃ少ないんですけど。ハロー。ハロー、こんにちは。Sorry. 52の F。ということで座席に着きました。まあ行きとそんなに変わんない。あ、ちょっと狭いかな、やっぱり。メインキャビンちょっと狭いですね、やっぱりね。はい。ですけども装備はね、何にも変わらなそうですね。モニター、USB、イヤホンジャック。で安全の処理コードが入っております。今回もボーイング76が出して 300ER ですね。でこっちにもねちゃんとスリッパいただけるんですね。これはありがたいですね、はい、でトラベルキットがね以前もらいましたが、ね、それがなさそうですね、はい、それ以外は特に何にもなさそうですねっていう感じです。あちょっと狭いねぐらいで、はい、快適に過ごせそうです。でここにね USB じゃなくて、はい、USB タイプ A と AC が、ね、ここにあります。今なんとねこんな感じで今のところガラガラなんですよね。多分ねなんか待ってる人全然いなかったんでめちゃくちゃ空いてるんじゃないですかねこのフライト。そんな気がしています。ということでもうしばらく離陸まで待ちましょう。それでは今ねお隣さんがいないんで今回私通路側53の F なんですけども今お隣さんがいないんで外はねこんな感じで非常にハワイは天気がいいですね、うん、11月でも全然ガンガン夏なんですねハワイは。暑かったわ。Can have your board with us? あもらえるんだ。では今ねトラベルキットいただきましたあとイヤホンとねこちらはエコノミーでも配ってるけどこっちはね、耳栓とあのアイマスクだけで歯ブラシが入ってないんですね。はい、一応差別化されてるという感じです。もうね、ドアが閉まったような音が聞こえたんで、もう搭乗も終わりっていう感じですかね。はい。まあ、ちょっと増えましたけど、それでもガラガラって言っていいと思いますね。それでは、ドアが閉まりました。この搭乗率やばいですね。前も後ろもガラガラです。もう真ん中の席に関してはほとんど座ってないんじゃないかな人がはい、いやめちゃくちゃ空いてますね。これはびっくりですね。下手にねあのプレーコとか取らないより取るよりねあのエコノミークラスで後ろの方を取っていた方が良かったかもしれないですね。ここまでガラガラなフライトはね昔羽田からジャカルタから羽田路線乗った時は、ね、このぐらいガラガラだったことあるんですけどなかなかですねホノルル羽田便ですからね。ということでもうね飛行機動くと思います。
大好きになりました。メニューはね、チキンかパスタか、牛肉ということで、今回ね牛肉をチョイスさせていただきました。あと一緒にアメリカンビアいただきました。ウエストウエスターって書いてある、スイートウォーターって書いてある。いただきます。ではいただきます。
ぱりね、オブライさんがいないんでね、めちゃめちゃ快適にゆっくり過ごせました。ほとんどの方がね、あの真ん中の席をね、あの3列使って横になって寝てる方が多いですね。はい、ということでまたゆっくりいただきます。それではまもなく着陸です。あっという間の8時間ぐらいのフライトでした。ということで無事ね、入国いたしました。入国もねもう一瞬で済んで、まあ、今回ね私はスーツケースもないので本当に秒で入国することができましたね。はい、ということで今回ですねホノルルからデルタ航空の便に乗ってね、メインキャビンで利用させていただきましたけども、まあ、今回に至ってはねお隣さんいらっしゃらなかった、またね、ガラガラっていう風になりますんで、もしかしたらね今ねこちら利用するのねかなりチャンスかもしれないですね。まあ、行きはね結構混んでたんですけども、まあ正直ね私はねコンフォートクラスに座ってたんでメインキャビンがねどのぐらい混んでたかって正直わかんないんですよね。ですので、まあ、もしかしたらですね、私はねコンフォートプラスで混んでたかもしれないんですけども、メインキャビンはガラガラだったかもしれないですよね。まあいた方はねかなりね帰りはね少なかったので、まあ多分ある程度行きはね混んでたと思うんですけども、帰りはね本当にガラガラ、今はね多分まだ利用される方もねかなり少ないと思いますので、かなりねゆったり、利用することができましたんで、ぜひねバージンアトランティック航空のマイルね22,500マイルで、利用することができるっていう風になりますんで、ぜひね気になる方、利用してみていただければなと思います。ということで今回の動画はこんな感じで終わりたいなと思います。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。バイバイ。